やっぱりすでにボロボロか。実力を見ようと思ったが、これじゃあその前に終わりそうだな。なめんな！その出血量、意識を保つのがギリギリのはず。それに何箇所か骨折もしているな。倒れないのはヒーローの意地か。スイングが速くなっている。威力も増した。まさかとは思うが、いや、間違いねえ。攻撃を浴びるたびにダメージを追うごとに身体能力が上がっていきやがる。どういう原理だてめ原理もクソもあるか。気合だ気合。え。なんだそれ。どんどんかかってこいよヒーロー狩り。てめえの後に巨大ムカデが控えてんだよ。こいつまだ。いつまでその気合が保つか。ちょっと遊んでやるよ。こっちだ。俺はカツアゲとヒーロー狩りは見逃さねえって決めてんだ。てめえの腐った根性、俺が叩き直してやる。当たらねえよバカ。そうやって死ぬまで振り回し続ける気か。死ぬまでだ。俺はそんなに甘くねえよ。勝つまでだ。必殺気合アバントルネード。ぐるぐる回ってるだけじゃねえか。笑わせんな。あいにくだが素人の打撃なんて軽く受け流せんだよ。ようやく倒れたか。タンクトップマスターも金属バットもただの脳筋。対人間、武術への対応力が皆無だった。ヒーロー協会をぶっ潰すのも案外簡単かもな。おいおいマジかよ。あんなふざけた獲物でもここまで威力が出るものなのか。一発でもまともにもらったらヤバかったかもな。お兄ちゃん